はい、もうつまんねえやつ来たもん。ふざけんなよ。お前一回ケチョンケチョンにされた方がいいよ、ほんと俺に。これちょっと絶好調の雲海でね、お前のこと迎え撃つわ。ちょっと痛い目合わせないとね、こういうやつは。ちょっと待って。あれ？あれ、ショート？風投げにしてたよな。ちょっと待って、やばい。あれ？なんかちょっとこれオーダーいじれてない。あれ？ちょっとおかしいぞ。やばいやばいやばい。なんか、リセットされてる。最悪。ちょっと待って、やばい。まずいってばよ。ちょっと待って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 。まあ、とりあえずこれでいっか。これでいっか。よし。オーダーコピーしてない。なあ。まあ、そのせいでしょうね。高校チームの先発は右の雲海。先行チームの一週間オーダー変えれないから、これやるとなえる。まあまあまあ。さあ、間もなくプレイボールです。とりあえず勝てれば何でもいい。さあ頼むぞ雲海。このユニフォームかっこよくね。俺がちょっとデザインしたやつなんだけど、これ多分ねパープルのそのなんていうの e ショップとかで出したらさ、みんな買うと思うね。真っ先になんだこのかっこいいユニフォームっつってパワーポイント使って買うと思う、さあ頼むぞ雲海。ほらほらさ、もうつまんねえマジで。ねえもうほんまつまらんこのゲーム。ちょっとジョーやめて、ほんまやほんまやめろって。もう言ってマジでお前、もうほんま言って、もう死にようガチで。うわふざけんなお前。うわ来た、もうなんだこいつ、超サイヤ人4灰谷、気持ち悪いこいつ。ちょっと早く終わらせる、早く終わらせますねこれ。この後任天堂ダイレクト始まるんで、お前みたいなくだらないやつにね付き合ってる暇はねえんだよ。お前もちょっと早く操作してくれこれな、見たいだろうから。ちょっと待って、とりあえず緩急使った投球術でいきたいですね。雲海からのしどれみじゃねえ、なんだっけ、夢しろちゃんっていう並びでいきたいと思います。ちょパー、待って、風薙セカンドやしてパーちゃんショートでいいやん。なんかさっきの感じだとなんかこっちの方がいい気がする。でブラックをちょっと9番に置いとくか。シドレムも足早いから、これでいくわ。よし。もうこれでいいかもしんない。ちょっとパーちゃん、あれだな。打順ちょっと、ここら辺にしとくか。これでいいや。まあ、てか、ドラゴンボールのだんだん心惹かれていく。すごい人気だよね。ドラゴンボールってか TikTok とかでさ、よくなんていうの、どのオープニング、アニメオープニングがいいみたいなさ、その選手権みたいなのなんか動画で作られてて、必ず決勝に上がるからね。ドラゴンボールのね曲はだんだん心惹かれていくとか、チャラヘッチャラビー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 とかいうやつ。俺世代じゃないんですけど、そこら辺あたりは。いやちょっと頼む、これしんどいだですね。走れ、ああもういやセーフになる、チェンジアップだから。もう来そいてほんま、なんやんだ、エラーしろ、バグれ、起きろ、なんか起きろ、つまんねえほんと。お前先頭出しホームラン打ったら潰すぞほんとに、ほんま潰すぞ。もう言ってるはず、面白くねえな、つまらねえほんま。バカじゃないの、こんな試合のノーヒットノーランってなんか意味あんのガチで。パワープロ2024新作説ハイタイの過去編、皆さんなんか出そうです。はい、お待たせ
なんかパワープロ2024はなんかこれらしいです。もう絶対買わねえわ。うん、まあ、こんなねサクセスが出たらさすがにねもうコナミに言うわ。あんたちょっと頭どうかしてるんじゃないですかっつって、開発者の才能なさすぎっていうか、それは絶対ないわ、もう断言できるわ。てかあいつのメインのサクセスとか絶対ないだろ。フォモサーとかイカリだったら十中八九。うん、まあてか100歩譲ってあるかもしんないけど、うん、マジで十中八九ないわこいつのメインのサクセスは。もうこいつはあれだから過去の亡霊っていうか、うん、優遇されてないしね他の作品でも。ベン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 、こいつの過去編とか誰に重要あんだよ、全くねえだろ。うん、ちょっと待ってちょっと待って、まあいいやこのままで。トモザワとイカリの過去は、そう、まあ、あの辺は人気だしな。俺的には水木とか葵ちゃんの幼少期っていうか小さい頃からのストーリーがもうちょい見たいかな。うん、ベベベベ、なんかもう水木葵ちゃんのなんていうの、小学生時代から、うん、うわ野球っていいねみたいな、私プロ野球選手になるんだからっつって、お前なんだよ、ああ何お前みたいな やつが野球選手になれると思ってんのかよみたいな、なるもんっつって、うん、クラスのみんなにバカにされながらもちょっと、うん、プロになるみたいな過程を見たい。もう敗退とか出してんじゃねえよお前、これゲッツー取らせる絶対。うん、この過去の亡霊に、やばい、オッケー、あー取って、もうさお前飛び込むだったらもうちょい可能性のあるところでずっこけろよ。チーム名頑張りパワフルズじゃなくて名札パワフルズになってて終わってんなこいつ。ちょっと待って、本当に負けたくないこれ。オッケー、ゲッツー、コムゲッツー、なんでピッチャー取らねえんだよ、今ピッチャー取れたやろ。やばい、マキシマム、うん、いやマジであれだよな。あー、これもセカンド、オッケーオッケー、釘付け、最後か、ここさえ抑えればよし。あ、でも多分この人そんな強くないわ、なんか対戦した感覚的に。オッケーオッケー、打ってるし、おら、はい完璧。まあ1点取られちまったけどノープロブレム。無駄だとは思わねえ、この世に不可能ということは何一つねえからよ。これはとりあえず、どうしよう、セティちゃんで行こうかな。本当はこいつを一番にする予定はなかったんだけど。第2球投げました、よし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 、第3球を投げました、入れてくる。なんか結構遅く見えるわこいつのストレート。 OK、 スリーボール、やめて本当にセーフ、あ、オッケーオッケー、まあいいわ、進塁打ということで。もうお前つまらんことすんなよ、まあいいや。いやでもこれは続いてるある意味。いやマジか、スライダーか、とりあえずやることは一つ。うわーマジかよ、これ恥を捨てる、うわーおい、そしてクソやろ、恥を踏んじまった、逆にもうクソ。あ、そっか、ツーアウトだった、そうだ、ツーアウトだった。もう何をやってんだ俺は、もう外した上にアウトカウントも把握してないとかいう、もう終わりやマジで。